ホップのブログをご覧の皆さん、こんにちは。ホップでございます。お元気でしょうか。今日ご紹介するお仕事はこちらです。グッチのバッグの内袋の交換をしました。こちらですね。合成比較で作られてたここら辺がぐちゃぐちゃになってしまいましたので、本革の、黒い革で、交換いたしました。ちょっとね、大変でしたけども、こういう、見えますかね、グッチのロゴがこうついてる部分なんかは残しましたので、はい。こんな感じでございます。ということで、グッチの内袋の交換したホップでした。またね、アフィーダーゼンバイビー。